はい、こんにちは、スプレアートでぬめちゃんです。ということでね、今日はベロちゃんの家族に日本料理を作って、簡単なやつね、超簡単なやつね、日本料理を作ってご馳走しようと思います。何が簡単って？はい、牛丼チンするだけ。ちょっとね、それだとね、動画的にあれだから、クリームシチューを作りたいと思います。だから今から買い出し、買い出しだね。ほらほらほら、多いな、多いぞ多いぞ、めちゃくちゃ多いぞこれ、まあ、とりあえずね、シチューの具材これでね、もう切ってあるからね、すぐ使います。全部ここでやってくれる、見て見て、あープロフェッショナル。いってくれ。じゃあ材料揃ったということで、今からシチューを家族で作りたいと思います。油ちょこっと、油ちょこっとで、これね、多すぎだな、多分。はい、炒めて、野菜洗うの？洗う。じゃあ、ブルブルさんお願いします。はい、洗います。いいですの水を入れます。おいえ。オッケー。じゃあ一旦火を止めてからこれを入れてください。混ぜます。と、うん、いうことでシチュー完成しました。ということであっちへね、準備していきたいと思います。レッツゴー。15歳のパーティーとかあるんだけど、そこで出てくるなんか結構高級なご